セクシードの松島松島そうそうです。です。マリスヨです。ちょっと待って、マリスちょっと落ち着いて。君とのラジオはね、月曜日から始まってますけども、テンポが早すぎなわけですわ。何なんかテンションもちょっとなんか違うし。何言ってるの？やべえ、絡みずれー。行きましょう。メールいきます。静岡県ゆうかりさんからです。はい。この前のファンミーティング、in 静岡で、皆さんは前日の夜、静岡の特産物であるうなぎを食べたと言っていましたよね。食べちゃいました。そのうなぎについての雑学なのですが、皆さんはうなぎとアナゴを食品として見た時の違いを知っていますか？なんとその違いは油の量だけらしいですよ。アナゴの脂質量はうなぎの半分程度だそうです。皆さんがまた静岡に来る機会があったら今度こそ浜名湖さんの美味しいうなぎを食べてみてくださいということで、はい、アナゴの方が油が多いんだ。うなぎの方が多いんだよね。アナゴの質量がうなぎの半分程度だから、そうだからアナゴの方が少ないわけ。少ないって言うんだよね。そうあんまやっぱり見分けはつかないですよね。でもアナゴ丼っていうの？じゃあアナゴ丼なんてあります？僕食べたことないです。うなぎ丼じゃなくてアナゴ丼。アナゴ丼があるってことでしょうね。おしゃれ。やっぱりねうなぎ丼がさナチュラルになってるじゃん。でそこでさこううなぎ僕はアナゴ、そう油ちょっと少なめダイエット中みたいな。まあ女子力が発揮されますね。いやそこでね絶対ウケるし、偉いって思われる。じゃあマリウスは静岡に行ったらうなぎじゃなくてアナゴ丼を食べるわけですか？もう自分でアナゴを持ってくるスーパーから自分で所持？もう所持品ですかそれ？もう自分でこれちょっとさっき釣ったんでなるほどね、ちょっと焼いてもらえますみたいな。なるほどね、すごいそのお店に失礼ですね。失礼ですか？いやでも本当浜名湖はね、うなぎが有名なんです。でうなぎパイっていうお菓子もあるんですけど、うなぎの味のパイ、なんて言うんだろう、うなぎの形になってるというか、すごい薄い、もう皆さん知ってると思いますよ。マリスも買っとけばよかったね、静岡からこっち帰ってくるときにね。じゃあそういう時はそうちゃんが買ってくればよかった。買ってこいって言おうとした今この子は。まあね、次回買ってきましょう。はい買ってきますよ。ということで悩み相談ゾーン、皆さんのお悩み絶対怖いって。なんで怖くない？絶対やり直した方がいい。はい、分かった。マリスさんが言うとちっちゃい子供も聞いてる。やり直す。はい。悩み相談ゾーン、皆さんのお悩みに答えていきまーす。イエーイ、そうちゃんが戻ってきた。いつもの松島ですけども。はい。茨城県カピバラッコさんからです。私は今年高校生になった15歳です。おめでとう。おめでとう。突然ですが私はくしゃみをすごく大きな声でしてしまいます。可愛くくしゃみができません。くしゃみの音が大きい人どう思いますか？これは僕も人のこと言えないんで。大丈夫。俺も大きいんですよ、くしゃみが。オーバーなんですよ、常に。だからそれぐらい噂されてるって意味じゃない？噂されてるというのは。いい噂か悪い噂かわかんないけどね。うふふふふみたいな。二人のくしゃみやってみてというスタッフさんの声があるのでやりましょうか。せっかくなんで。何恥ずかしがってんの？そういう時ばっかり。うわ、恥ずかしがってます。だってさ、自然のくしゃみとか出てこないからね。いや、ちゃんとそういうじゃあくしゃみやってくださいっていう演技の仕事が来たらどうするんですか？マリウスさんのくしゃみ入りまーす。いや、まずそうちゃん。3、2、1、どうぞ。はっちゃいや、ピカチュウ。かわいい。確かになんかポケモンが出てきましたけども。すごい可愛かったですね。いや、でもね、もっと、待って。はっちゃみたいな。いや、マリスでもいつも小さくない？僕ね、ほんとちっちゃいの。なんか、そういう感じ。僕ね、そう、なんか変な音が。女子なの。すごくくしゃみも女子なの。女子ではない。女子ではないだね。男なの。男だよな。起きて。起きてるわ。男。じゃあ、松島さんやります。くしゃみね。はい。3、2、1、go。ごめん、違うわ。全然ダメ。出ないわ、今日出ないわ。でもね、想像の通り、下手です。はい。ひでえわ。ひどすぎよ。そうちゃん、でもほんと、ああいう感じだよ。今の感じ。大きいよね。顔の表情もすごい雑。くしゃみする。ストレートに言うね。まあ確かにすごいオーバーだよね。すごいオーバー。だから、本当にくしゃみしてるみたいな。いや、俺本当にね、口を大きく開いちゃうんですよ。くしゃみすると。いいことじゃない？でもね、もうね、くしゃみはしょうがない。この癖はしょうがないよ。大きな声でしても。だってくしゃみさ、我慢したらさ、もう変なとこから出てくるからね。変なところから何が出てくる？なんか、
こう気圧がおかしくなる。気圧がおかしくなる。頭の中の。頭はい。わかんないですけども。はい、メールは以上です。